4月16日土曜日の全国の天気をお伝えします。まずは天気図から見ていきましょう。台風や前線次第に離れ、西からは高気圧に覆われます。西日本は広く晴れて、関東や東北の天気も回復へと向かいそうです。詳しく天気分布予想でお天気の流れを確認していきましょう。東日本や東北は雨の降るところが多く、東北北部は雪の降る可能性もあります。ただ午後は次第に天気は回復へと向かいそうです。関東や東北、前日よりも日中気温が上がる予想となり、寒さは少し和らぎそうです。西日本は広く青空が広がり、北海道も晴れて穏やかな天気のところが多くなります。詳しいお天気はお天気アプリウェザーニュースでご確認いただけますので、ぜひご活用ください。